どうも皆さん、こんにちは。そんでございます。というわけで、バイオショックインフィニット続きやっていきましょう。では、エリザベスを助けたのかな？わかんないけど、ドア開けますか。このドアを開けると、まあ、現実に戻るという感じだな。バトルシップベイ。ちょうどできたことは何でお話しされてもらえる？彼女がついてこられる範囲でな。あ、バトルシップベイってなんだ？海に落ちたよな、一応。あ、生き返った。地上？これは。どこなの？アンナはどっち？娘？嫁？なんで小指ないのこの人。大丈夫ですよ。現実の世界に戻ったのよ。現実？大丈夫だ。溺れるところだったのよ。ちゃんと大丈夫だと言ったろ。まあ。少し休ませてくれ。現実の世界ってどういうことだ？地上か？それとも上か？音楽よ。うん。すぐに戻ってくるミスター・デュイット。あれ治ったっけ俺覚えてないな。そいつらもでもなんかあの人も一緒に落ちたのに全然服濡れてる感じしなかったな。なんか能力で回避したんかな。結局あの鳥もわからんしな。あ、海岸だ。あ、こんにちは。すいません、ここどこですか。どこだろう。楽園っていう。うん、お前らな、人探しんだから答えるやめ。なんだおっさんって。お前おっさんだけどさ。あ、ボックスフォンがある。エドゲインズ流れてきたかな。ここに自分の電気の結末を知っていると言ったから。僕は書き出しすら思い浮かばない。女の子を探してるんだ。ナンパじゃないぞ。子供向けのものしかない。飛行船、脱出に使えるかもしれんな。脱出のことはすべて川のあぜに置いてきた。ここはどこ？おお。盗作と言われようが構うもんか。検討の30ページは拠点の丸写しで埋めてしまう。不正だらけ。なんかようわからんな。ここはどこなんだろう本当に。しかも体力めっちゃ低いし。なんだろう本当に。ああでもソルトとか流れ着いてたことはやっぱりここはまあ地上なのかな。ねえ。うん？ちょっと見てあの人。俺？あ、濡れてるから？すいません、笑われちゃいましたわ。何めっちゃアウェイ。あ、音楽だからあっちかな。これね、あ、ボックスのことならカムストック。あー、まだここは地上じゃないのか。もしかして浮いてるな、いっぱい。あー、じゃあ地上じゃないわ、ここまだ。踊ってるわ、やっといたわ。あ、エリザベスの注意行く。お嬢さん、おい、エリザベス。今気づいた。お、パーリー。パーリーなんてどうやって行くの？あの飛行船さ、ま、踊っていたければ。まさか、すぐ行きましょう。あー、やっぱ外出たいんだな。ファーストレディー号まで連れて行け。なんか、いい感じだな。その、命名的な。外、あ、まあ、外は外か。ここは、まあ、まだ一応、ラジオ対戦するわ。俺の知ってるビーチはこんな匂いじゃない。うん、こんな匂いじゃないんだ。エリザベスは自分の身は自分で守る。戦闘中に彼女のことを心配する人ない。あ、よかった。バイオハザード6か5か知らんけど、レオンとアシュリーみたいな感じで守らなくていいんだ。回転ドア。カムストック。うん。あ、でもそんな知らないんだな。力を持った男は、自分が大好きでたまらなくなるんだ。いや、なんか。天使。まあこの世界じゃカムストックは何だろう、王様だからね。ほぼほぼそんな人悪く言ったらはぁなるよな、そりゃ。うん、ん、何が？なんか俺足取り悪い。てかあれなんだな、ここに外に出てもあんまり気づかれないんだね、エリザベスって。何？あ、またこの男の人だ。あの二人か。なんだ、なんでこの二人毎回出てんだ。注意を引こう。何？どっちが好き？どっちでもいいな、身近な。鳥のはすごく綺麗。うん。のはちょっと地味だけど、なんだか。じゃあ鳥選ぶよ。右の。いいの？うん。いくら？ありがとう。100ぐらい？鳥かごだと思ったのに。負けを認めないなら。ああ、チョーカーなんだ。ブローチかと思ったわ。なんなのあの女の女は。何？何？ああ、家か。ああ。あ、予言者は絶対主義ってわけじゃないんだな、多分。
多分っていうかまだ。あ、ソングバード、さっき襲ってきたやつかよ。あいつ嫌なんだよな。でかいし、飛べるし。人が二次、ハンディーマン。うん。あ、通るためには ID いるのか。いやー、どうしよう。こっちだな。ちょっと、こっちだな。大丈夫？あ、そうです、正解です。でも言わないでください。うん、ドアを開ける。鍵？何するの？何してる？え、ピッキングツールできんの？すげえな。箱入り娘なのに。ああ、時間と本というか知識はあっても、その実現できるさ、練習できないと無理な気がするけど、すげえな。そんな練習する機会とかもあったんだな。オープン。あ、労働者。いや、俺に掃除させようとわざとめちゃく。ん？あ、これは旦那。なるほどね。なんかマジですごい下級市民っていうか下僕みたいな喋り方すんだお前。いいや、全然俺は全然なんかそんないい市民じゃないから。あー、ここにも売ってんだ。うん。コイン受け取る。ありがとう。金はいっぱい持っていくな、俺はもう。でもこれ買っとくわ。はい、ありがとうございます。あ、プラスミント使えねえ。今気づいた。やってんな。こいつのなんかプラスミント使って金出してやろうと思ったけど。うん。飯使いな。あ、あんまり見えなかった今。何ゲットした？まあ多分、近く長押しというか連打したから変化はしないと思うけど。なんだっけ、ここら辺で変えたっけ？これかな、ゴーストアーミーで。まあいいや。まあ 70% だったら、今装備してて 70% から 50% に下げる必要はないからね。まあとりあえず、ここら辺も何もないので。あ？開いた？こっち。トイレか。あ。血流してる。血なのかな、これ。飯使い大変だな。一応この国にもなんか階級というかあるんだね。うわぁ。ミスターデュイット。名前知ってる？なんで？安心してください。これはミスターフィンクからの誰？フィンク。見よう。スカイラインが起きてたけど、いや、いらねえ、全然。もらっとくけど。一体どうして？フィンクって誰？その残忍さが気に入ったそうです。ああ、一応この世界にも味方というかいるんだな、その内通者というか。はい？フローレンス・フリントロック。この最新作、発売が3度延期されたって記事で読んだわ。はあ。なんかすごい、フォールアウトのピップボーみたいな、これ。ん？ね、こんなものが面白いの。何これは、ゲームセンター。ああ。こんなん見て何が楽しいんだろうな。え、これカムストック？モーターパトリオット。歴史発明家なんだ。ああ。この先はいけない。多分この先だよな。あれ？ちなみにこっちは肌の色。ああ、そういうことね。トイレが肌の色で分かってんだな。え、ここではまだ黒人というか白人差別主義というかあったの？そんなんあるんだな。え、でもワンとレディじゃないの？ハードルじゃなくて特のレディじゃないの？あ、それは好きにしてください、全然。子供の頃ちゃんと分かってんの、その辺は。私はビルという名前の犬を飼っていた。お。そして犬というものが舐めてそうであるように、うん、ビルは私の忠実な友だった。あ、殴られてるわ。たとえ餌をやらなくてもビルの忠実さは変わらなかっただろう。エマンオンリー。ここら辺剣は。たとえ無知で撃たれたとしても、やはりビルの忠誠心は変わらなかった。ビルね。ビルと同じことができるようになって初めて有色人種は社会に居場所を得るのである。あ、やっぱり白人至上主義だ。カムストック黒人というか有色人差別してるわ。何してんだこの人。アナベル？何ですって？アナベル？私エステルよ。誰？私アナベルじゃないわ。本当に？本当に。私はエリザベスよ。どこかでお会いした？エリザベス。うん、素敵な名前ね。変なの。変なの。確かに変なの。移動します。お客さん。ああ。今日はもう閉園だよ。ごめんね。閉園か。こっちがなんかその閉園場所なの？まあ先進むか。滑るぜ。おお、滑るぜ。かっこいいな。でも召使いじゃなくても普通に白人して白人っぽい人だな。ザワークラウト。なんかいわゆるキャベツの漬物みたいなやつじゃない？何かを運んでる？ベル鳴らす。何電話してんの？切符を2枚。はい、ちょっと待ってくれ。うん。ああ、手元にある。手順はどうする？急いでるんだ。あ、そう。何してんの？解決したら折り返すよ。気に入らないな。カードを頼む。
準備は OK だ。チケット買うよ。おい、誰かいないのか。お待たせしました、お客さん。うわー、やられてた。エステル。あ、エステル工作員かよ、しかも。てめえら、ポジションで敵を味方にしろ。いいよ。はい。はい、頑張って、ポジション。はい、あんたもやれ。あ、ショットガンいいな。俺も欲しい、それ。ショットガンください。ショットガン拾う。よし。いやー、バレたか、エステル。ん？どこ入れた、エリザベス。あれ、エリザベスどこだ？何？はい、よろしく、いってらっしゃい。ファイヤー。ファイヤー、いい火力。どっかにエリザベス連れてかったな。まさかエステルが、よいしょ、工作員だったもんな。エルザビスオーエー。偏ってそうな面白いし。あ、エステルだ。さっきの人だ。いよいよだ。あ、偽りの羊飼いがやってきた。あ、日付は正確じゃなかったけど。さっきの人が。お前。予言者の予知がまたしても的中したのよ。あ、予言者はここに来るよって言ってたんだ。ターゲットは生け捕りにしなきゃならない。万一彼女を死なせでもしたら。あ、武器2種類しか持てん。そうなれば。嘘。それは嫌だな。タバコも今ので6本目だ。そんななんか、あー、なんか精神おかしくなったな。前のシリーズだと武器無制限に持ってたけど、今回2種類のみなの。それは嫌だな。最悪だ。まあ一応遠距離のピストルと近距離のショットガンにしとくか。あ、インフュージョン。予言者すげえな。ここに来ること分かったんだな。まあ予想したから。そこにいろ。何これ、どこいるの。どこ行ってる。俺が人を殺したのがダメだったってこともしたし、そんな人殺しに見えなかったっていう話。何してんの。あ、やっぱ俺のこと怯えてるって感じか。あ、やっぱ人殺しを見るのは初めてだもん。動くのこれ。うん、そうですよ。まあ確かにこんだけの人を殺して何も思わないのは割と心は怪物やな。うん、確かにな。投資対象という言い方やだな。知らん。予言者どうなんだろうね。あー、もう結構痛いもんな。あ、スカート破いて。ああいうことはまた起きるのね。多分起きますね。こんなん序章ですもん。ありがとうございます。まあ、あの A と D っていうアシスタントディレクターの文字見えないからもういいんじゃね。はい、というわけでね、本日はこの辺で終わりましょう。次回はまあ慣れてこの人を連れてファーストリーグまで連れていきましょう。ではまた次回の動画でお会いしましょう。またね。